対面台座、電子レンジ、エアコンも。キャンピングカーです。こんにちは。モータージャーナリスト K の弟子 O です。今回はクレフトビークルの ART-LA200 をレビュー。列車はダイハツのアトレー。この車の特徴は対面ダイネットの展開が可能で、室内にはエアコンが装備できちゃうんです。エアコンを装備することでより充実したくつろぎ仕様にできますね。エアコンは 12V のコンパクトなタイプ。空間をスポイルしません。電子レンジが標準装備となっているのも魅力的ですね。ベッド展開時はしっかりと横になれる広さを確保。展開時のサイズは幅最大約 1230× 奥行き 1800mm あり、大人の男性でも足を伸ばして余裕で寝転ぶことができます。左右のキャビネットには着脱式テーブルを設置することができ、景色を楽しみながらのくつろぎタイムや就寝時のシェルフとしても活用できますね。ドライブモードの時は後部の荷室にベッドマット等をすっきりと収めておけます。シーンに合わせてレイアウトを選べるのが嬉しいですね。くつろぎタイムにも最適なダイネット展開。それではベッドの状態からダイネットへ展開してみましょう。まずはフロアベッドの中間にあるベッドマットとボードを取り外します。ベッドマットとボードはリア側後部の収納スペースにすっきりと収まります。フロア中央に対面ダイネット展開用のテーブルパイプを設置し、その上に着脱式テーブルを設置すれば完成。簡単に対面ダイネットを展開することが可能です。食事のシーンだけでなく、リモートワークでも活躍してくれますね。長尺物もしっかりと収まる収納。この軽キャンパーはベッド下にメインの収納スペースが用意されています。収納へは上部のマットを外すか、助手席側リアベッド下の扉からアクセスが可能。ここにはシュラフなどのアウトドアギアを収めることができます。奥行きは十分にあるため、釣り竿などの長尺物も収納可能です。荷物はエントランス側の床下から収納することもでき、エントランス側、リア側のどちらからでもしっかりと荷物を積み込めます。運転席リア側の収納スペースには標準装備の伝送類が収まっています。伝送については後ほど説明しますね。運転席側、助手席側の天井部分にはシェルフが備わっており、
ランタンなどのアウトドアギアや小物等を収めておけます。運転席リア側後部には電子レンジが装備されたシェルフがあり、レトルト食品や食器などを収めておくのに便利ですね。電装設備が充実、装備群の紹介。このキャンピングカーには運転席リア側に電子レンジを標準装備。旅先で温かい料理をさっと準備できちゃいますね。助手席リア側には必要に応じてエアコンを設置することが可能となっており、さらに快適性を求めるユーザーは検討したい装備です。運転席リア側のベッド下にはバッテリーなどの電装を標準装備。2000W の制限波インバーターや 100Ah のリン酸鉄リチウムイオンバッテリー、走行充電システムなど車中泊で大活躍の装備がしっかりと備わっています。さらに電装を強化したいユーザーはソーラーパネルを装備することも可能。電装を強化するだけではなく、災害時の電源としても有用な装備です。各種モニターやスイッチ類は運転席リア側のシェルフ側面にまとめられています。USB 出力ポートは2口タイプを装備。使い勝手はバッチリです。DC12V のソケットもしっかりと用意されています。コンセントはリア側左右のシェルフ側面にそれぞれ備わっています。それぞれ2口タイプのコンセントとなっており、通常仕様においてコンセントの差し込み口には困りません。助手席リア側にはカバー付きのシンクが備わっており、車内で食器の汚れを落とす際に活躍してくれますね。使わない場合はカウンターとして利用することができます。シンクの下には3リットルの排水タンクが装備されています。捨てる際はバックドア側から楽にアクセスすることが可能です。運転席側のリアウィンドウは開閉が容易な RV ウィンドウへ仮装することが可能。夏場に室内へ風を取り入れるシーンや換気の際に活躍してくれます。ウィンドウはコンビロール式で使い勝手もバッチリ。特に網戸は夏場にウィンドウを開けた際、虫の侵入を防いでくれる心強い装備ですね。ダイハツのアトレイをベースに対面大ネット展開が可能な上、電子レンジやエアコン、サブバッテリーなどの電装が充実したクレストビークルの軽キャンパ
ART-LA200。ヒーターやテレビなどの仮装にも対応。より充実した室内にすることが可能です。このチャンネルでは旬のキャンピングカー情報をお届けしています。チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。